皆さんこんにちは、藤本細まりです。今日はリバースカットについてお話ししていきたいと思います。リバースカットっていうのは普通のカットと、同じカットのくくりなんですけど、打ち方がちょっと全然違うので、あえてねこう分けて説明していこうかなと思います。で、リバースカットねこう打ってみたいんだけどどういう練習をしていけばいいかわからないとか、どういう打ち方かわからないっていう方はね是非参考にして、こういう練習していけばリバースカット少しずつできるよっていうのをね今日はやっていきたいと思いますのでよろしくお願いします。で、リバースカットはね、一発でこう仕留めるような、結構鋭いショットになるので、レディースの方とかシニアの方とかね是非覚えてもらって、使えるようにしてほしいなと思います。で、特に左利きの人は右の人が打つリバースカットよりもちょっと球が変化するので、左利きの方もね是非覚えればすごい有効なショットになるので是非覚えてください。はい、それではリバースカットがどういうショットなのかを説明していきたいと思います。リバースカットはですね、打ち方的にはこういう感覚で振っていくんですけど、自分から今、こっちの方向にラケットを振るんですが、ショット自体はストレートとかクロス逆の方向に飛んでいく。だから自分がこう振った方向と逆の方向にシャトルが飛んでいくようなショットなので、相手が一瞬こう動けなくなるようなショットになっていきます。で、リバースカットでもねやっぱりこう質がいろいろありまして、自分が振った方向と飛んでいく方向があんまりこう差がない人がいるんですけど、こう打った時にこっちの方向に振ってなんかストレートぐらいに行くような、こう振っていく方向と飛んでいく方向の差が少ないとあんまり効果としては大きくないです。できるだけこう右からこう左にこう振った時にこう左に振ったのに右に飛んでいくみたいな、そういうショットが打てると相手は逆を突かれやすいので、そういう感覚でねこう差が大きければ大きいほど相手はちょっと引っかかりやすくなるかなと思います。ポイントはですね、まず、肩のこの回旋、こういう動きですね。通常バドミントン上からショットを打つ時はこういうふうにこう縦に振っていくような動きが多いんですけど、リバースカットはですねどっちかっていうとこういう回旋をしながら打っていく、こういう回旋をしながら打っていくようなショットなので、打ち方がちょっと変わってきます。なのでまずこの回旋の素振りがしっかりできないと、打てないっていうふうに覚えておいてください。で、あと手首をですねこう背屈させた状態、こう手首を返して打つんじゃなくて、こういうふうに返して打つんじゃなくてこのまま打っていきます。横からいくと通常だとこういうふうに返していくんですけど、リバースカットの場合はこういう動きになってきます。ここですね、打つ時はラケットの面がちょっと上か前か上ぐらいですね。あんまりここで当てることはないです。どっちかというとこの辺で当てて振っていくような流れになっていきます。で、コースとしてはですね、フォア奥からのストレート、あとラウンド側からのストレートとあとクロスのこの3つが、主なコースになるので、その3つを説明していきたいと思います。はい、それでリバースカットを打つ時の、グリップなんですけど、グリップはですね私が以前グリップで紹介した時のオーバーヘッドを打つ時に、イースタングリップですとこうなんですけど、少し面を内側にした状態でこの人差し指の付け根がこの平べったいところに少し乗るって話をしたと思うんですが、それはグリップの動画を見ていただけるといいんですけど、その、オーバーヘッドのグリップで同じグリップで大丈夫です。このグリップの状態からリバースを打っていくっていうふうにやっていきます。はい、じゃあリバースカットの練習をまずやっていきます。で、リバースカットをちょっと打ったことがある人が練習するんであればこういうね球出しノックからでいいんですけど、全く打ったことがないよって人はちょっとここからぜひ練習してください。こういう振り方でシャトルを当てていくってところからまず練習ぜひやってみてください。でそれは、手投げノックでいいのでちょっとこういう感じで練習していきましょう。はい、ネット前からちょっとこうワイパーショットを打つようなイメージで、打っていきます。ちょっとお願いします。はい、こういう感覚です。
ここから返しながら横に振りながらシャトルは前を飛んでいきます。はい、こういう感じです。こういう感じです。はい、ラスト。はい、OK です。はい、通常ですとこうシャトルが前から飛んできたのに対してこう当てていくので、比較的ね慣れてる人は全然問題ないと思うんですけど、こう飛んできたものに対してこう当てていくので、この当てるタイミングが最初すごいつかめなくて、最初ねこういうノックやると空振りをしてしまう人が多いんですけど、まずここを当てられるようにしていかないと、これを頭上でやっていかなきゃいけないので、まずここでね当てる練習っていうのをぜひちょっとやってほしいなと思います。でそれができるようになったら、今度上から打つ感覚を掴んでいきます。でどうしてもねこう手首がこう入っちゃう人多いんですけど、手首を返すんじゃなくて回線で打つので、腕を振りながらこういう感覚で振っていくっていうのをぜひ覚えてください。はい、じゃあ最初1つ目、フォア奥側からのストレートのリバースカットやっていきます。でこれはですね、さっきねネット前でこう打つのをやったと思うんですけど、それのイメージで、それが打点が上になったようなイメージですね。その感覚で打っていきます。でここで気をつけてほしいのが、自分のその打つ位置なんですけど、自分の頭の上から少し右ぐらい、あんまり肩幅のちょっと外ぐらいまでなんですけど、あんまり遠すぎるとちょっと難しくなるので、だいたいこの結構狭い範囲なんですね。でそこまでしっかり足を運んでいかなきゃ、いけないので、そのフットワークの部分も結構重要になってきます。だからこうシャトルに対して自分の頭の上からもう少し右、肩のちょっと外ぐらいまでですね、この辺りでシャトルを捉えるように、フットワークをしっかり振って動いてしっかりここで打つっていう感覚をやっていきます。ちょっと打つところをやっていきます。じゃあお願いします。ここからこういう感じです。自分の頭の上からちょい右ぐらい、ここですね。この辺でしっかり振っていきます。はい、OK。はい、振り方としてはここから入りますんで、この肘をですねちょっと右側から左側にぐーっとこう胸を使ってぐーっとこう入ってきます。でここからラケットがこういうふうに返っていくので、これがこういう打ち方してると全く入りません。だからしっかりこの肩の回線を使って打っていく感覚っていうのをつかめるようにしてください。はい、それでは今度ラウンドからのストレートとラウンドからのクロスの、打ち方の話をしていきたいと思います。で先ほどは自分の頭の上から右側でねこのフォア奥は取るって話をしたんですけど、ラウンドの場合は今度自分の頭の上から左側で捉えてください。でストレートとクロスの違いは打点の高さです。打点が低いとここで当たるとストレート、ね、ラケットの面が前向いてます。でこれが少し上になるとラケットの面クロスになるので、クロスになります。だから打点の高さ低ければストレート、高さが少し高くなると、クロスになるというふうになります。ただこれがまっすぐじゃなくて基本的にはこの、さっきやったこういうスイングですね。このスイングをここでストレートで打つのか、もう少し上がるとクロスになるのかの違いになるので、基本的にはこの振り方は同じになっていきます。だから、低いところで当てる、ね、自分で思っているより結構低いです。ラウンドの動画の説明でもあったんですけど、結構この低いところ、手首とね高さ的には近いところで打つっていう感覚をまず一つ掴んでください。でクロスストレートができたらねこの高さ上げるのは少し簡単になると思うので、まずストレートからやっていきたいと思います。じゃあお願いします。ストレート、頭の左側です。自分の頭の左側になります。
はい、OK です。はい、今のがストレート、だいぶね、打点の高さこれぐらいであったと思うんですけど、これがクロスになると少し上がります。少しこの辺になってきます。その違いをちょっと見てください。じゃあもう一回お願いします。今度クロス打ちます。打点が少し高くなります。自分の頭の上から左側で取っていきます。はい、OK です。はい、で、右利きと左利きの違いっていうのが、カットの場合は顕著に出ます。右利きの人がフォアカットをかけるとこう沈むような球になるんですけど、左利きの人がフォアカットをかけると逆に伸びるような、カットになります。多分、距離的には数十センチぐらい上手い人が打つと変わってくるんじゃないかなと思うんですけど、この手元で急に落ちるのか急にちょっと伸びてくるのかっていうふうに変わってきます。でリバースカットも同じで、右利きの人がリバースカットを打つと球が、少し伸びる感じなんですね。逆回転をかけるので、少しこう伸びるような感じがあります。左利きの人がリバースカットを打つとシュッと落ちるような感じになるので、こういつもよりこう手前にってこう来るような感覚で球が来るので結構、変わってきます。上手い人がね打つと変わってきます。結構ねあんまり変わらないように打っちゃう人もいるんですけど、うまくこう回転かけながら打つと、球質が全然変わってくるので、ぜひね右利きの人左利きの人両方ねリバースカット、打てるようにしてほしいなと思います。はい、実際それでできるようになってきたら、パターンでやっていきたいと思います。はい、ストレート。足でしっかり動いていい位置で打てるようにしていきます。はい、OK。はい、じゃあ今度ラウンドからのクロスいきます。もうちょい。自分の頭の上から左側で捉えるイメージでいきます。はい、じゃあ最後ラウンドからストレートいきます。はい、今のように、フォア奥から、ストレート、ラウンドから、クロスとストレート打ち分けられるようにぜひ練習してみてください。